めちゃくちゃスケスケなエモい焚き火台。今日持ってきたのはこちら、キャンビルさんのその名もクラゲ焚き火台。早速組み立てていきましょう。セッティングもめちゃくちゃ簡単。まず土台部分をセットして、このようにスケスケガラスをはめるだけ。このガラス1000度以上まで耐えられるみたいです。点火していきましょう。ガラス越しに透ける炎が美しい。闇夜に浮かぶ炎はまさにクラゲ。4面に反射する炎は本当に綺麗ですよね。廃用の引き出しもあって片付けも楽ちん。ガラスについたすすもゴシゴシ落とせます。ユニークな焚き火台、クラゲ焚き火台、いかがでしょうか。